はいどうも光巨人です。今回はウルトラマン対決セット銀河スペシャルです。ラインナップが、5種類なんですけども、一応僕が今回買ったのが1番と4番ですね。あとはまあ太郎とかジャンナインとかいろいろいますけど、そして今回はウルトライブ遊びができるカード1枚入りということでライブサインがついてます。また銀河スパークで遊ぶこともできますね。では早速開封してみます。でもね、ウルトラマン系はねすごく久々に出ましたよね。はい、ソフビ2体とウルトライブ遊びができるカードが入ってます。まず銀河を見てみましょう。はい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 、造形はね素晴らしいですね。そして塗装の方が、まあ、あまり500シリーズと変わらないかな。このシリーズはなんかね塗装のムラとかあるやつもあって、これは全くそういうのがないんで当たりです、この銀河は。はい、続きましてサンダーダランピアです。なんかこれも造形が良さそうですね。はい、ああなるほどなるほど、かっこいいっすね。いやーでも500シリーズと本当に引けを取らない出来ですね。あーなかなかいいですね。可動もしっかり、腰と手が動きます。まあ400円だったんですけど1体200円としてもお買い得だと思います。はい、続きましてウルトラマンティガとタイラントです。今ちょっと読んでたんですけども、この番組の中で主人公のヒカルがティガに変身してタイラントと戦ったんですね。これは知らなかったな。このティガのね金型はおそらく昔から変わってないんですかね。ティガとタイラントとこちらライブカードです。はい、まずタイラントから見てみましょうか。はははは、おー怪獣の方がしっかりと塗装されてる感じがします。そしてこのサイズでこの造形はすごくリアル。ほら、可動範囲が両腕と両足とあと尻尾が動きます。あーいいね。そしてウルトラマンティガ、ティガはね平成ウルトラの中でも一番好きなんで、このデザインがいいっすよね。裏はこんな感じです。あのウルトラマンティガは昔もこのサイズのソフビがあったんですけど、今回はね金型が違うのかな。この腕の色とこの胴体の色が全く違います。グレーですよね、こっちが赤。あーまた新たに作られた感じですかね。あーでもクオリティが上がってる気がする。はい、そしてあー立たねー、立たないときは前にやってギリではこの銀河スパークでウルトライブしてみます。ウルトライブ、ウルトラマン銀河銀河銀河。ということで今回はウルトラマン対決セットをレビューしたんですけども、クオリティは上がってる気がします。特にこのタイラントに関してはすごく出来がいいです。こちらのサンダンダランビアも出来がいいですし、銀河もかっこいいし、このライブカードもついてますし、
もし気になった方はお買い求めください。ということで今回はウルトラマン対決セット、ウルトラマン銀河スペシャルをレビューしました。